このゲーム、マジでわかった。そう、命もったいねえ、マジで。ナイスー。ジャンプドライブ完了。最高だぜー。一方的ー。まあ、でも、もらっても知らねえもんな。軽減でもいい、軽減。うん。こんなんか、なんだろう。頻発というか、なんかもうさ、頻繁に出るじゃん。だから、それ、おっと、もう赤いですよ。見てください。四角形出てますよ。出てなさそうだよね。出てねえから勝てるんだよな、とか状態だもんな。いや、せめ、なんでこのシステム的に同じ条件にならないのかがわからん。いや、くそ。くそー、これに触れるたびにムカついてしまう。いつものイラつきの3倍ぐらいになってなんか困る。やるじゃねえか。マジで。これ直し方をこの、なんだね、考えてる時にもイラついてしまう。やるな。俺なんか毒を注入されたんだけど。やがりおる。ちらつくわ。この、なんだろう。なんだ赤いやつが見えるたびに気がつくわ。あの言葉が毒だ。毒を注入された。もう恐ろしい。ロックオンされてる俺。いや、うまいな。でも多分俺をムカつかせることを考えてきたのかな。そうとしか思えない攻撃だな。始まりましたね、これ。呪いです、完全に。右上の赤い見えるたびに、血がついてムカつくもん。もう今回すごい武器が一個もない。どうしようだってね、これ見る機会多いからね、残念なことに。本当は見えたくないんだが。リングマンで削ってから戦うか。私の魅力に逆らえないよね。ラウンド1リングの中。もうリングの中ね。敵がこっち。新しい。敵を片付けたわ。気をつけて。敵が近くに。あのミンペイ様。いやあ、サブスクの人。ありがとうございます。ナイスサブです。ありがとうございます。敵が近くに着地したわ。敵のシールド終わった。レベルアップしたわ。気をつけて。敵が近くに着地した。なるべくあれかな。気をつけて。敵が近くに着地した。シールド割れないように立ち回るってないのか。頑張って。敵を片付けたわ。もう見たらダメ。シールド終わった。リング閉鎖。シールドをリチャージする。もう次のリングの中。これ4個ですかこれ。ありがとうございます。感謝です。すげえ、一発も当たんない。神かよ俺。逆神エイム。残り燃えんの。そんなに一発も当たんないことあるってぐらい当たんなかった今。敵を片付けたわ。ライトが切れた。いやー、全然ありがとうございます。エッジだ。なぜ敵が死んだのかも分かってないのであんまり。アップグレードは
しいご褒美ね。敵を片付けたわ。確かに。そしたらそこでなんかみんなでねジップ練習してもいいもん。あら素敵なアップグレードね。おいシールド割れてんのに赤くなってんじゃねえか。許せん。近くに着地したわ。撃たれてる。報告、キルミネが撃破されました。私を甘く見るとこうなるの。たとえキルリーダーでもね。ん？この上にいますか。下にいるね。集める時間が増えたわ。初心者かな、これは。これはそうっぽいな。敵を片付けたわ。こんばんは。ん？いや、いるな。なんかね、混じる。結構初心者混じってる。そんなイメージあるわ。多分だけど。ちょくちょくプレデターもいるんだよな。なんかよくわかんねえ。スキルベースっぽさはあるんだよな、でも。プレデターが、4人ぐらいいて、マスターの人が結構多くて、2、3人初心者混じってるみたいな。初心者からしたらもう地獄だろうけどね。うわ、いで。やるな。危な。え？やば、今の一瞬でこんなに展開したの。えぐ。やっぱでも、シールド割られないってのが大事って感じだな。いやー、あれか。ちゃんとだから打ち合った方がいいのか。トルンってだから一発、だワントリガー打ってから打つって言って、だからその、シールド削るまでの時間を短縮する感じの立ち回りが一番いいのかな。でもな、一番正しいことではあるんだけど、その立ち回りがね。一番の問題が、そうならないことがあるときが怖いんだよな。そう。打ち合ってしまう場面ってあるじゃないですか。そん時が難しいよな。全部それにできたらいいんだけど、特にその遮蔽物がないときの戦闘とかは、絶対できないときってあるからね。え、おめきちゃん、いた！敵を片付けたわ。シールド終わったわ。全然気づかなかった今。敵を片付けたわ。シールドをリチャージ中。怖っ。今のはマジでびっくりした。全然見えてなかった俺。そんな堂々とレプリケーター接近、そこにいるとは思わなかったから。心臓に悪すぎる。戦ってんな。ワンチャンもらえねえかな。ね、敵を仕留めた。リング閉鎖中。報告、ケアパッケージを輸送中です。え、なんだっけ、見に行くな。敵排除。
あー、それはありそう。敵を片付けたわ。入られてね。多分ね、マジでもね、これ諦めだね。諦めは完全です。新たなレベルですって。アップグレードはふさわしいご褒美ね。もう敵を片付けたわ。撃たれてる。ヘッシもらったのか今の俺。腰打ちヘッシもらったんだけど。えー、ぐ最強じゃん。今のも18か、すごいな、18か。18ダメージか、いいね。最高だぜ。なぜ2倍なんだ、邪魔すぎる。敵を仕留めた。いいね、ワットソンのおかげでやりやすいよ。壊しちゃうか。敵排除。いいぞ。連動するんじゃないかな。敵排除。おお、消えたです、ボックスが。だから祈るしかないんだと思う。大きいエラーを起こさないことを。今の環境はジャンプドライブを起動。そうだね、マジの運ゲー。敵排除。敵を片付けた。シールドリチャージ中。そうだよ、あいつは運ゲーに勝ってると思う、常に。ジャンプドライブ完了。ラウンド2リーグね、だからさ、もうそこだよね。もうさ、シールドリチャージ中。もう全員倒れけしてんだ。諦めよう。え、なんか俺は改善案がないかなと思ってムカついてたんだけど、ないんだったら諦める。そう、あるかもしれないって思って俺はどうしたらいいんだって言ってたんだけど、ないんだったらないで OK。 あと30秒で移動しないと。うん、これに関してはね、シールドをリチャージする仕様だ。うん、もう相手からだから先に撃たれなければ勝てるってことだ。あ、理解したぜ。あ、相手の先に撃ってやるわ。あ、だからウォールハックってクソ強いんじゃないの、思ったけど。次のリングの中先に撃ったら絶対相手が弾だけすんじゃない。集める時間が増えたわ。これ分かったわ、後打ち絶対しちゃいけないゲームなんだ。はい、学んだぞ。オッケーオッケーオッケー、後打ちしちゃいけねえんだ。おう、あぶねー。敵を片付けたわ。うん、すごすぎー。理解しましたね。今のだからちょっと危なかったね。でも
祈る。あ、ほら、これでも勝てる。早かった。はい。え、なんで相手当ててくんの。痛いよ。もっと当てないで。もっと減らして、当て感。勘弁して。ダメだよ、君。もっと当ててや、俺に。上がるね。一瞬シールド割りだね。うん。最強なのは。レンガが戦いたい理由、それもあるかもしんないな。肉に入って大傷でしまくんのかもしんない。なりますね、そのモードは。めっちゃ俺対面はやばくなったよ。対面はめっちゃ強くなったね。ね、だから強いんだ。だから全部一方的に打つ。一方的ー。まあ、モードとも知らねえもんな。一瞬またもらった。いてぇ。のシールド終わった。うん、ワンチャンあるかも。敵がこっちに向かってくる。敵を仕留めた。シールドをリチャージ中。今回ブタンヘリめっちゃ遅いな。一方的に打つのが強いんだな、このゲーム。まあ、このゲームってか特に一方的だと、一方的って言ってる時点で、まあ、有利じゃないわけないんだけど、逆にね。だけど、理由は分かったわ。ねえ。敵を片付けたわ。だからあいつは、あ、だからだ。ニューキャやばいの。もう次のリングの中ね。そういうことか。ニューキャやばいの分かったわ。鉄壁かつ相手に魂消費させて一瞬でシールドあるから 100% 負けねえんだ。レプリケーターが設置中。おお。作りましょう。ミラージュってだから強いんですね。理解しました。答えは入居です。すごいな、学びました。もうこれでヒールで終わったんで、もうほぼ角で勝てるっていうね。シールドをリチャージする。なるほど。マジありがとうございます。気持ちいい。神たち周りでも理解しましたね。シールド割る理由が出てきた。だから強いんだね。例えばこれもだからもうちょっと当てた。え、うー、投げんなお前。危ねえよお前。驚かせやがって。片付けたわ。シールドをリチャージする。こいつ自殺しようとしやがった。あぶねえ。化け物だって今。アップな。気をつけて。敵が近くに着地したわ。シールドをリチャージ。焦ったわ。マジでやめてくれよ。本当にそれだったら俺に殺されてくれ。マジで危なかったわ。ヒヤッとしたぞ今。エーペックスの
チャンピオンとなりました。まさか俺の爪痕阻止マンが来るとは。でもこれで分かったのが、完全に分かりました。このゲームマジで分かった。そう、命もったいねえ、マジでナイスー。まず後半から打ち負けるのはマジわけが分かんないんだけど、そう、後半から打ち負ける理由はちょっと俺分かんないんだけど、でも基本的に、シールドを割るのが大事で、だからバーストとかそういう武器が強い理由ってそこだわ。ブルルって、もうワントリガーでもね、何でもいいからブルルって当てて、だから その武器徹底した方がいいんだな。何が何でもいきなり行くんじゃなくって、そうしないと、ある意味だから 7-3 ぐらいのイメージなんだ。はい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 。ナイスー、わかりました。オッケー、ちょっとメモっとくわ。だからまず直せないってことは分かった。直せない。それが分かったのがでかい、今回で。そう、なんでかって言ったら、世界大会でも出てるってことが判明したんで。確かに確かにそれはあるな。ディスラプト強いな。そう考えるとかなり。何があったかっていうと、まあ俺が、まあちょっとまあ腹立ったことがあったんだけど、その、ロスは言い訳とかね、言われて、あんこの野郎って思ったんだけど、言い訳ではないんですけど、仕様であることが分かりましたね。だから、ようやく、次のステップへと行けるようになりました。まあどういうことかっていうと、シールドを割ると、大体同期ずれが行われちゃうというか、予測エラーっていうのが発生しちゃうんですよ、シールドが割れると。つまり、今の環境で言うと、バースト武器でババンババンって撃ってから詰めるとか、そういったことをした方が強いことに気づきましたね。いきなり近距離武器で詰めるってやっちゃうと危ない。だから、ワントリガーでもいいから、とりあえずダメージ与えといて、一瞬でシールド割って、その後、もう、予測エラー発生させて殺す。そう、エイペックスは予測エラーゲーです。うん。肉にダメージを与えることによって予測エラーを発生させて敵を殺すっていう。あ、だからチーター殺せるんだ。あいつら弾抜けしまくってんだ。俺がさ、ハボックでバババババって当てた時ってさ、あいつらさ、ゴリゴリのチートのはずなのに負けたりすんのよ。あれって、あいつらもだから予測エラーで消えてるんや、弾が。理解したぞ。近距離で割るともうそうだけど、中距離でもそうなんじゃないかな。まあ、どこでも。されないね。15キルから上に行きません。15キルから上に行かないんだったら、まあ、俺みたいに、相手が落ちてくる位置に行くといいですよ。マジで。そう、同期ずれが起こっちゃう理由はこれです。下がバロラントのサーバー、上がエーペックスのサーバーなんですけど、まあ、上だから、まあ、こんなね、全然描写されてなかったらね、ずれるに決まってんじゃんと。そう、タイミングずれちゃうよねって話なんですよ。で、これしか描写されてないってことは、肉ダメ食らってる時のあの画面の揺れなんて再現できるわけがないんですよ。どう考えても。そう、どう考えても再現できるわけないんで、再現というか、同期させることなんて不可能なんで、これじゃあ、下だったらワンチャンあるよ。下だったら。そしたら、下ぐらいだったら多分、打ち合ってる時の同期ずれも行われないと思うんだけど、っていう。だレレレめっちゃするとさ、なんか、瞬間移動するやついるんだけど、たまに。そう、多分これもね、上のやつのせいだからだね。サーバーが、耐えきれてない。